ライチョウがいました。ライチョウのお母さんとヒナが3羽。かわいい。ちっちゃいお母さんですね。ね、あれお母さんですかね、やっぱり。お姉さんかな。なんか兄弟。普通もうちょっとふっくらしてるような気がするけど。ねえ。なんかね、なんかもうちょっとこう、なんていうの、汚いじゃないけど、ギュッギュッとなっちゃうイメージあるの。可愛らしい声出してる。スマートな。それだよほら。ライチョウさんですよ。ライチョウ。ほら。ここに2匹いたかな。ひなちゃんが。